はようございます。ちゃん、今日は8月28日木曜日9時過ぎです。はい、ねちゃん、はやー。はい。はいはい。はい。はい、ペロペロ。よし、完成です。はい、ねちゃん。よいしょ。はい、ねちゃん。
はい姉ちゃん1杯目終わり。おーボスボスはっちゃん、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 おーボスボスはっちゃん。ぬーちゃんおかわりは？ぬーちゃん、はい、ぬーちゃんおかわりするよーい。ぬーちゃんおかわりしよっか。よし、ぬーちゃんおかわり完成です。はい、ぬーちゃん。ぬーちゃんごちそうさま。ごちそうさまですか。よし、今日もよく食べてくれましたね。今日はキャリーを出すのを忘れてしまいましたが、キャリーあってもなくても普段そんなに違いがないのかなって感じですね。では食器を片付けて今日も一日仕事頑張りましょう。最後までご覧いただきありがとうございます。いいねボタン、チャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。